はい、おはようございます。きよしです。今日はですね、こちらいつものレンタルバイク屋さんでバイクを借りて、旅に出ます。久しぶりっすね。バタバタだったんですね。しばらくは日帰りで行ける場所には行けると思うんで、今回の場所はですね、ソクチャンですね。ソクチャンの方に向かいたいと思います。なんかね、X ですか、Twitter の方でソクチャンカレーを見たらね、ソクチャンカレー食べたくなって、ソクチャン行こうということで段取りしてたんですけど、でいざ行くっていう風になったら、ソクチャンカレーが営業時間9時までだったんで間に合いません。はい、まあ、でもソクチャンに行くっていう、もうスイッチ入っちゃったんで行っちゃいます。はい、あとね、ソクチャンの方は干潟とか、あと稲穂の方が見れると思うんで、そちらをね狙いに行きたいと思います。はい、あと、ソクチャンね、名物あるんで、焼肉ですね。はい、そちらの方も食べて帰りたいと思います。それではまずですね、お腹空いてるんで近くで、ボコを食べに行きたいと思います。それではよろしくお願いします。はい、それでは、ボコの店が閉まってたんで、行く途中にあるね、チキンライス屋さんに行きましたね。極の方ですね。まあ、ここは前も来たとこあるんで分かるとこなんですね。今バイクを止めてお店に行きます。はい、こちらですね。それでは中の方に入っていきます。これはチキンライスの方来ましたね。このソースが決め手なんですよね。ちょっとね、物足りない感じがするんですけど、まあしょうがないです、マレーシアと違うんで。はい、それではいただきます。はい、それではいただきます。ちょっとね、手袋外すのめんどくさいんで、そのままつけたまま食べます。ちょっとね、やっぱベトナムテイストにしてるんですよね。甘いんですよね。もともと甘めなんですけど、さらに甘いって感じです。チキンですね、久しぶり。うん、うまっ。なかなか朝から食べる人いないんで、今お客さん私しかいないですけど、昼間は多いですね、ここ観光客の人とか地元の人とかで。ここだったらあれですよね、イスラム教の人も食べれるんじゃないですかね。うん、うまっね。何でしたっけ、ナシアヤムとかあるじゃないですか。うまっ。それではいただきます。はい、それでは、ベンチェの方まで来たんですけど、今雨ですね。雨宿りしてます。やめばいいんですけど、まだここから2時間ぐらいありますね。うん、結構遠いですね。うん、なんか出てくるとき片道3時間半ぐらいで帰ってたんですけど、車の時間ですね多分ね。それどうしようかな。2時間か3時、ちょっと遠いな。今1時なんで2時間。そうですね、その俺だったらもう、なんだ、雨がこれですぐ止むと思う。止んだら
畑まで行って、でそっからもう引き返しますね。もう即ちゃんまでは行かないですね、ちょっと遠いですね、でそっから帰ってきてかかしですね、あと棚田も、今回はやめときます。棚田じゃない、なんだ、干潟、干潟ですね、そこもやめときます。結構ね厚い雲なんで、ちょっと長引くかもしれないですね、雨が、心配です。それでは、ちょっと雨宿りしていきます。はい、それでは、チャビンのですね南側に来ましたね。残念ながらですね、やっぱ雨季だから、そうですね、あの稲穂をイメージしてきたんですけど、全く、そうですね、チャビンのやや南の方は稲が、稲っていうか少し青々としてたんですけど、この最南の方に来たらもう稲刈りっていうか田植えの準備で、今水張ってるとこもあったし、まあ耕してるだけのとこもあったしって形ですね。全然見えませんでした。一応ねこちらの方に稲穂のイメージね出しておきますね。他の動画ですね、はい、そちらの方でお楽しみいただければと思います。こんな感じになりました。ベストシーズンはねすごい綺麗です。いいと思います。はい、それではちょっとね雨が降ってきたんで、このまま進むか戻るかちょっと様子見ながらですね考えたいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは雨に打たれてる清志ですね。もうすぐ止みそうなんですけど、ただねこの後どうだ、このこっから南ですね、南のとこに行って、でそこで何でしたっけ、ソクちゃんだっけな、の焼肉を食べようと思ったんですけど、ちょっと遅くなりそうなんですよね、そこ行くと。なんで全く取れ高的には何もないんですけど帰ります。はい、動画すごい短くなりますね。今こんなところにいますね。はい、すごい田舎。何した今日、だって文房笛食べに行って閉まってて、結局チキンライス食べて、で道間違えて時間かかって、でこちらの方に到着して雨、しかも稲穂がない、そして焼肉と、あとなんだ、干潟は時間の都合と雨の都合で行けない、最悪ですね。はい、まあ、それが旅ですね。毎回ね成功するってことはないと思うね。今日は全部だめ、動画の中で初めてですね、予定してたものが全部ダメっていうのは初めてですね。はい、今回の最初の1分弱のあのダイジェストの部分あると思うんですけど、作れるのかなって感じですね。何にもないですね、私の顔しか映ってないと思いますね。はい、ではですね、まあここもまたね、なんだ、秋ぐらい、秋っていうか8月9月ぐらいにまた来ようと思います。雨季が明けた頃ねまた来たいと思います。あっちもねバリアブンダウンの方もいいんですけどね、なんかこっちの方が綺麗だと思いますね。それではですね、あとカカシさんにご飯を食べに行くって形になりますね。はい、いや残念ですね、何しに来たんだろうまあでもベンチェとかもね面白かったんで、途中走っててですね、ねあのコーヒー出してないカフェとか結構あるっすよね、ベンチェね、面白いです。はい、行って寄ってないですけどね、はい、皆さん間違って寄ってもね、寄ったらダメですよ。はい、はい、それではですね、カカシさんの方に向かいたいと思います。よろしくお願いします。上がったんでこちらの方ですね、ちょっとねなんだ、田んぼが映るかどうかわかんないですけど、ちょっとねこの付近をちょっとドローンを飛ばしたいと思います。はい、それではよろしくお願いします。
はい、それではですね、それで終わるはずがないんですね、日吉旅。はい、せっかくなんで、帰りにですね、カンボジア系のクメル系の寺院があったんで来てみましたね。こんな感じですよ。いや、ここすごいな。この入り口のこの神様初めて見たな。はあ、あの顔だけこう出てる人ですか。あの上のはこういつものねお迎えの神様ですよ。はあ、すごいな。いいっすね。また仏教という一括りでも全然違うっすよね。日本とカンボジア、タイね、ここにブッダさんがいますよね。はい、こんな感じですね。はい、いやー、なんかいいですね。うん、こんな感じ。ここがお坊さんたちのお部屋ですかね、多分。うん、お坊さんがいますね。はい、皆さんゆっくりされてますね。こんな感じ。金じゃないけど、なんか金色の寺院ですね。うん、いいですね。なんか、ね、皆さん喋ってる言葉もクメール語ですね。ベトナム語じゃないです。わ、すごいな。ほら、音楽もそう、聞こえる音楽も。ここカンボジア生だからもうなんかいやー、すごいな。ちょっとね、田舎の方なんですけど、いい寺院があるんですね。これなんか多分ね、何回も塗り直してるけど古いと思いますだね。こうね、蛇ですよね、入り口には。うん、すげえな。あれ、あの建物が作り直しとかあんましてないと思うんですけど、あれが一番そのまま原型っていう感じじゃないですかね。あ、やべ、バイクの鍵取るの忘れました。危ないですね。いいですね。それでは営業時間で門を開ける時間があるんで、まあ、ちょっとね早めに出ていこうと思います。わ、結構ね、あの石とか見ると古いですよ。うん、すごい。それではですね、まだまだ続きますよ。この後はですね、さっきちょっと話した北部、その茶瓶の北部の方だと稲があったってことだったんで、はい、そこにちょっと青々としてますけど、そこでドローン飛ばしてみたいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは到着しましたね。まあ、結構ねリアルで私のこと知ってる人はわかるかなと思うんですけど、結構諦め悪いんですよ。はい、では戻ってきましたね。こちらがですね、ちょっと茶瓶の方の北にあるね、田んぼですね。いい感じでしょう。ほら、この感じ、太陽と田んぼ。はい、そしておじさん。はい、いいっすね。見えませんよね、トンボも飛んでるんですよ今で。あそこの方にもね、ちょっとね、女性かな、何か草刈りか何かしてる人たちがいますね。いいな、これですよ。これの黄金色のやつを撮りたかったんですけど、残念っす、まだ早かったっす。リアルで知ってる方は分かってると思うんですけど、せっかちなんです。はい、それではですね、ちょっとお腹空いてるんで、ラーメン食べに行こうと思ったんですけど、それまでちょっと持たないんで、お昼ご飯食べてないんで、何か適当に食べたいと思います。それではよろしくお願いします。ちょっとここのドローン飛ばしてみたいと思いますね。
アンさんです。